リアルうさちゃん探したいです。あ、いましたいました。うさちゃんにうさちゃん、うさ耳。可愛いですね。もう自分もうさぎの耳持ってるのになっていう感情伝わってきそうです。可愛いですね。ちゃんとジャストサイズのうさ耳です。じゃないですか？はあ。あ、これは